中足がスタートをしてスタート。チェパンこかせて潰した、しつこいピオル、セービング。さあコールコーデ、ようやく豪気らしい攻めが通ったような感じ。時野がマッチポイント奪い返す。小中さあこかせた。さあアシュラのタクが引っかからなくなってきた。さあ時野がペースを握れてきているのか。さあこれがある、こかせる、起きれるか。あっとドロップキックから2連発。さあドロップキックから若森初めて見た、ダブルイシ。潰す。さあピオリゾー若森どうするよ、しのげ。いやー潰した。いやーこれは行くしかない。いやーと さあ時の削ればいいだけ。いやーひょっとせーやコーパー暴れ。さあしかしなんとかしのいだという感じ。好ゲーム見せた両者に握手お願いします。さあルーザーズ1、負けた者同士でもここまで盛り上がれる。さあまだまだ面白いですよ。それでは次の組み合わせいきましょう。魔法少女ザンギタン対ドラゴンボーイ。さあドラゴンボーイさんこっち来てください。じゃあ先にザンギタンからコメントいただきたいと思います。前にドラゴンさんと何回かやって、まあ、結構、まあ、ちょっと勝ち越せてるんでそれ引きたいなと。さあドラゴンさんをごめんなさい、通してあげてください。そちらはい、じゃあ続いてドラゴンさんからコメントお願いします。あーまあ頑張ります。はい、それでは行きましょう。ルーザーズ1第3試合、ザンギタン対ドラゴンボーイ。さあこの組み合わせは当然ザンギがね、一剣との組み合わせで勝ち上がってきた。